友達も恋人も必要ない、ずっとそう思っていた立花芽衣。彼に出会うまでは。俺のこと好き芽衣？いいのかな、私なんかが恋をして普通の女の子になっちゃってもいいのかな。何も言わないと本気チューしちゃうぞ。いつか君に言わせたい。好きって言いなよ。